皆さんこんにちは、ニューハーフ YouTuber のひかりんです。今回のテーマは発展場って何。はい、というわけで今日はゲイの性の社交場、発展場のお話です。当事者にとっては利用しているかどうかは別として、知らない人はいないくらい有名な発展場ですが、知らない人には何が発展するのって感じだと思います。そんな発展場についての起源や由来、どんな場所なのかなどについて話していこうと思います。このチャンネルはセクシュアルマイノリティや性に関する話題や、それに関連する動画などを配信しています。皆さんぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。まずは発展場がどういう場所なのかについて説明したいと思います。発展場とはゲイ、男性同性愛者の出会いの場所のことです。ただ出会うだけの場所ではなく、その場所がそのまま性行為の場所になっているのが特徴的ですかね。私が子供の時代の1970年代から80年代ぐらいは、夜の公園といえば当時アベックと呼ばれた男女のカップルがイチャイチャする場所って感じでしたが、現在の公園はゲイや女装の人や女装好きな人がイチャイチャする場所になっているって感じです。かつてはゲイにとって出会いの場所はほとんどなく、ゲイバーと言われる店はあっても、女装男性が異性愛者に接客するバーが全国に数店舗ある程度でした。ですからゲイにとっては出会いの場所が必要とされ、おのずと発展場ができていったって感じです。もちろん屋外ですから、冬の寒さが厳しい時期なんかは人がいなくなるのですが、発展場は公園だけではなく、サウナや大衆浴場、今は全国でも数えるほどしかなくなった政治映画館なんかも発展場となっていることがあります。ただの銭湯だと思って知らずに入ったらゲイの発展場だったなんて話は、一般の人からしたらちょっとしたホラーかもしれませんね。成人映画館といえば、私の住む富山県にも昔はあったんですけども、時の流れで消えていきましたね。北陸最後の成人映画館は2年半前の2020年3月いっぱいで閉館した石川県金沢市の駅前シネマでした。私も自分の性自認に気づいて、女性の服装とかがするようになった頃に、女装さんの友達に連れられて数回社会勉強に行ったことがありましたね。そこには独自のルールがあって、映画館の中は性行為をする、いわゆる発展場になっていたんですけども、ロビーは安全みたいな感じになっていて、知らない人に襲われるんじゃないのみたいなことは中に入りさえしなければ大丈夫でした。だからロビーには女装さんがたむろしてお話をするだけって光景が毎週末の夜の風物詩になっていました。そういう場所で女装さんや他のお客さんの話を聞くのは、まだその業界の素人だった私にはとても新鮮で楽しかったのを覚えてますね。話はそれましたが、それはさておき、最近はインターネットやスマホの進化も進み、ゲイ同士の出会い系アプリなんかもあって、発展場やゲイバーに行かなくても出会えるようになっています。そういう場所には行きたくないゲイの人たちにとってはすごくいい時代になったんじゃないかと思いますね。続いて発展場の語源についてです。女性関係や酒場などで交友関係が広く盛んな男性のことを発展家と呼ぶことがありますが、発展場の発展と同じ意味合いで使われていたようです。ただし発展場と発展家は使われ出した年代が被るため、どちらが先かは不明です。なぜ発展という言葉を使ったのかも定かではないですが、性行為に発展する、恋愛に発展するが語源だという説もあります。その後1970年代に創刊されたバー族、アドン、サブなどのゲイ雑誌を通じて、発展場の通称は全国の同性愛者に広まり、現在に至ったとされています。発展場の歴史は古く、江戸時代初期には影間茶屋と呼ばれる男性版遊郭のような店があったとされています。大正から昭和初期にも発展場という言葉は使われていませんが、戦前も映画館や公園などがゲイの出会いの場となっていたと言われ、遅くとも大正には発展場が存在していたそうです。しかし公園などは公共の場、誰でも簡単に入ることができるため、
発展場に集まるゲイを狙った虐待事件もしばしば起きているようです。例えば発展場として知られている公園へ来る男性が特に見分けがつくような格好でもないのに手当たり次第に少年グループに襲撃され現金を奪われるといったホモ狩りや撲殺事件も起きています。ゲイやゲイでなくても通りすがりの男性がこうした事件に遭遇するのは過去にカップルやホームレスが夜の公園などで強盗事件や殺人事件の被害に遭ったのと似ていますね。自分の身を守るためにも公共の場を発展場とするのは極力避けた方がいいと私は思いますね。出会いはネットかまたはそういう系のお店で、まあネットの出会いも近年でもいろいろと事件が起きてますから安全とは言えないかもしれませんが夜の公園よりはいいんじゃないかなと思います。はい、いかがでしたか？発展場って何？人は抑圧されると地下へ地下へと潜っていくものです。自分が好きなもの好きなことを否定され続けると人前で堂々と好きって言えなくなってきますよね。ゲイの人々も周囲から否定されなくなれば発展場はなくなるんじゃないかと思っています。世間のセクマへの偏見誤解をなくしみんなが好きなものを堂々と好きと言える社会にしたいですね。はい、今回の動画はここまでです。この動画が気に入ってくれた方はぜひ高評価をよろしくお願いします。それではまた、ひかりんでした。バイバーイ。